同じ位置に。ああ、そんな。次は肩襟肩袖で相手がこの襟を持ってる側の膝を立ててきた場合です。立ててきた場合で、この時は今三角とかがすごく行きづらくなります。相手はこの膝でブロックしてくる。で、相手の腕が膝よりも外側にある場合はまだここで、まあ、オモプラッタとか三角狙うことが、まあ、三角は少し難しくなるんですけど、オモプラッタは狙えます。オモプラッタはこの腕さえ肘さえこの僕側にあればいいんで、三角は腰が相手のこの首の下にないと三角は難しいんで、この膝がフレームになってブロックされてると三角締めは難しくなるんですけど、オモプラッタはまだ狙えます。でもここでしっかり相手が肘をさらに内側に入れてくると、今オモプラッタもいけないし三角もいけなくなります。でこの場合は、シントゥーシンを使って、相手を崩していきます。まあ、初めにワンレッグ X の入り方で見せたシントゥーシンを使います。ここでしっかりフックを、相手のこの足にフックしてこうですね。でしっかり膝がと膝が重なるようにします。でここで膝を締めて相手のこの足をひねるようにします。ひねると相手の体重は逆サイドに行きます。こうです、逆サイドに。でこの足が軽くなるんで、この足を簡単に外すことができます。結構間違った人はここでただ押して外そうとしてる人がいるんですけど、まあ、それではまあ基本的に相手の体重が間違ってこっちサイドにない限りまあできないです。でまずはしっかりひねって軽くしてから足を上に浮かすんじゃなくて、そのままこの後ろにですね、かかとは一人でやると膝を締めてそのまま足を伸ばすだけです。でこれで相手の膝のフレームを外すことができます。外したらさっきと一緒です。この足を上から背中にくっつけてからスライドして、ここで、ここにスペースがあるとまた膝が簡単に入ってくるんです。しっかり外したらまず足をこういうふうにかけに行くんじゃなくて、膝を相手の肩の上に乗せるようにします。膝でしっかり相手の肩を押してから足回しをして相手の首の上にかけます。ここで開くとこの瞬間プレッシャーが弱くなるんで、大事なのは常に相手の肩にプレッシャーがかかった状態をキープすることです。そうですね、オモプラッタ行くときは顔にかけるし、顔が近ければここで三角狙っていきます。で、ここでバリエーションとしてここで引っ掛けて、引っ掛けた時に押し離せればいいんですけど、ここで相手の足がすごく前に崩せたんですけど、押そうとしても相手の足がこういうふうに外れない時があります。その時はここで相手の膝を抱えて、でしっかり手首が引っ掛かれるようにします。はじめのも言った通り、手だとこの足の力に負けて引きつけれない。しっかり手首を引っ掛けて自分の方に引きつけてきて、こうです。で今蹴ってる足を内側に入れて、両足で相手の足を挟むようにします。ここで足が残ってるとあんまりいいことがない。この足をしっかり内側に入れて、この足で相手の腰のと自分の腰の距離を取るようにします。でここからは、まあ、ワンリックからの、バリエーションになって、まあ、ワンリックからのバリエーションはまた後々説明していきます。ですね。もう一回やると、シン・トゥ・シンを作って、押し込もうとしたけど相手の足が自分の方に来る場合です。自分の方に来る場合。この時は三角行くのが難しくなります。ここで抱え、上から抱え。もしくは、ここで下から抱えるのもいいです。ここで相手の足をリフトすることができれば、膝だけ前に来てる場合は下から抱えづらくて、オーバーで引きつけた方がいいんですけど、ここで相手の足をリフトできる場合はアンダーでこうですね。アンダーで抱え入れるかオーバーで抱え入れるか、どっちか選ぶとしたらアンダーで抱えた方が
相手の肩、自分の肩の上に相手の足を置いてこうですね。でここで、まあ、X ガードとかに変えていきます。アンダーで抱えた時は X ガードに変えて、でこの場合はすごく起きていった時に相手の足がすごい高い位置にあるんで、オーバーで起きていこうとすると相手の足が低いんで、また相手はこういうふうにケンケンですごく耐えやすくなります。アンダーで抱えれてる時は今もうかなり相手の足が上がった状態なんで、かなり相手もこの状態でバランス取るのはかなり大変ですね。2つチョイスがあって、ここでオーバーで引きつけるか、リフトできればアンダーで引きつけて、でこの足はアンダーで抱えた場合はこの足を下から相手のこの足の付け根にフックして、で肩蹴ってってた足は相手のこの膝裏に、膝裏の上に太ももにフックして X ガード作ります。 X ガードはこうですね、相手の片足をこういうふうに両足で両サイドからフックしてコントロールする技です。すごく、まあ、コントロールが強いし、まあ、自分がもう真下に入ってるんでかなり相手をひっくり返しやすいポジションです。まあ、このポジションに関しても、まあ、後から説明するんで、まあ、ここからアタックのバリエーションの説明はここではしないです。でもう一つあります。もう一つはここで相手の足を一瞬剥がすことができたんですけど、すぐに相手がフックを外して相手の足が戻ってきた時です。ここで相手は一旦足を剥がされて戻ってきます。で戻る時に、かかとをつかないとしっかり膝のフレームを作ることができないです。はじめはこういうふうにここにスペースがない状態が多い。ここにスペースがある場合はデラヒーバーもかけれるんで、わざわざ浸透芯を作って外さなくてもいいです。浸透芯を作るべきなのはこういう時です。かかとがマットについてなくてつま先に体重が乗ってる時です。こういう時、こういう時は、浸透芯、デラヒーバーが作れないんで浸透芯で相手の重心を崩して、で嫌がってここで戻ってきた瞬間は絶対ここにスペースがあります。でその瞬間にデラヒーバーを狙っていきます。フックで外して相手が戻ってきた瞬間にこういうふうに足を入れます。したら今デラヒーバー作れてるんで、デラヒーバーから相手を崩していきます。もう一回いきます。肩襟肩袖フックして足が戻ってきた瞬間にフックを入れて、フックを入れたら角度を変えてデラヒーバーからアタックしていきます。で、まあ、今回の教則で、まあ、最終的に相手をひっくり返したりするしたりアタックするポジションは、まあ、そんなに多くないです。まあ、肩襟肩袖と肩襟肩袖、デラヒーバーガード、ワンレック X、マイックスガード系ですね、とかぐらいで。だから、まあ、最後の強い形っていうのは、まあ、いくつかあって、でその形に、まあ、いかにいくかっていうところを、まあ、今教えてます。で、まあ、いろんなところから、いろんなポジションから、その強いポジションに持っていく方法を知っていると、まあ、それはすごい強力なスタイルなります。このポジション入られたらもうそこから自分の強いポジションに持っていけないってなると、まあ、そこがそのスタイルの穴だったりするんで、その穴を、まあ、なるべく強いスタイルっていうのは、まあ、穴がないスタイルなんで、まあ、弱点がないスタイルなんで、だからしっかりそのあんまり強くないポジションからも自分が、強いポジションを作っていく。肩やり方そうで作ったけど、これで膝でブロックされてここから何もできなかったらもうそこがもう弱点になってしまうんで、なんでしっかりこの場合は浸透芯を使うことでそれをまあ対処できます。浸透芯を使って崩してですね、まあ、そういう、相手のディフェンスに対する、まあ、さらにそれをその対処をしっかり用意できていると、まあ、強いんで、まあ、その
大将、まあ、ここからまあさらにどんどん教えていきます。